より小さいマホーニングバレー2、8とレントン、29日、日本時間30日、オハイオ州ナイルズ。将来有望なプロスペクトが出場する MLB ドラフトリーグにトレントンの一員として参加しているスタンフォード大の佐々木麟太郎内野手、19イコール花巻東高が、敵地でのマホーニングバレー戦で2安打を放ち8試合連続安打とした。佐々木は、5番1塁で出場し、2回は3者被、4回は四球、6回1四1塁では補者被と第3打席まで無安打。しかし3-2の8回1四1塁の第4打席で、左前打を放ってチャンスを広げ、この回一挙5点の猛攻につなげた。9回1四走者なしでは右前打を放ち、2試合ぶり今季3度目のマルチ安打を記録。今季はここまで15試合に出場し、打率2割8分8厘、3本塁打、11